ここには穴が開いてますが、この穴は小指を入れるための穴です。こういう風に手のひらを上にしてこういう風に入れてください。こっちの右の部分は親指と人差し指で演奏します。内側の3つは親指、残りは人差し指で下から上に弾きます。左の方は2段になってますけど、この2段のところは全部親指で演奏します。最初はですね、鍵盤を弾くと指がすぐに痛くなりますが、慣れてくるとコツが分かってきてあまり痛くなくなります。それから、本当に痛い人は指に専用のプロテクターがありますので、そういうのをつける人もいます。で、ですね、これはですね、音が結構小さいので、ジンバブエの現地ではこういうレーゼというんですが、こういう共鳴器がありまして、この共鳴器を、取り付けて演奏することがあります。楽器を中に入れまして、こういう風に枝、チムティというんですが、枝でこういう風に、固定しまして演奏します。すると音が大きくなります。この右から3番目のキー、ここを基準に覚えると分かりやすいと思います。例えばというふうにドレミファソラシドのような音の並びになっています。もう一度いきますと、3番目、2番目、4番目、5番目、6番目、7番目というふうになってます。で、今度下の方に行きますと、下の方はちょっと分かりづらいんですが、この上の段と合わせて弾くと、というふうに、ドレミファソラシドのような音の並びになっています。もう一度ゆっくりやってみますと、右手の方は実はこの端っこの2本と右手の2番目と3番目、同じ音になってます。その後は一つずつ順番に音が上がっていきます。
これ簡単に言うと3オクターブのようになってますので、これが一番低い音、これが2番目、これが3段目という風になってます。どういうことかというと、この段とこの段には高さの違う1オクターブ違う同じ音があります。こことここも1オクターブ違う音があります。こことここには2オクターブ違う音があります。例えばこの音、右から3番目の音は下の段の右から3番目と同じ音。それから内側の左から5番目も同じ音です。それからこの隣の音は、2番目なんですけど、この音はその隣左上の段2番目と下の段4番目、それから右手は12345番目、これが同じ音になります。その隣はその隣はその次の高い音はここになります。この音はここも同じになります。それからこの音はここの一番低いのはこれですね。だからここは1、2、3、4、5本も同じ音があります。それからここ2番目ですが、2番目は右手の一番内側と同じ。それから4番目も一緒です。では、このビラの練習の一歩目ですが、好きに弾いてください。ドレミの歌から習う人もそれはそれでいいと思います。